ちゃんゼリーを食べていい。何？え？しっかりかぶって噛んだら、かぶって噛んだら、かぶって噛んだら、あっ、やっ、あお。いいっす。はい、母ちゃん、じゃあ最後にこっち。どんだけできました？縦行くんでしょ。こう行くんでしょ。こういくんだ。行けんの落ちたりしない？落ちたら大事故だよ。落ちれはしないよ、多分。落ちれば落ちたら死ぬ。死なないかも。さっきのままだ。降りるから。こうやってやったら。こじ開けてやる。怖いよね、これ。